はい、こんにちは、ひかりです。今回はね、リサイクルショップのワンダーレックスで購入してきたこちらですね、ババーン、ラジカセ動作確認していきたいと思います。はい、これね、ビクターのグラビアっていうシリーズのね、グラビアってシリーズは結構人気っぽくて、なんかね、評判がいいんですよ。人気というか評判がいい。僕の友達とかで割と音とかにうるさい系の人とかね、結構そのラジカセとか好きな視聴者さんとかに聞くと、グラビアはね、比較的やっぱおすすめされますから、昔から結構グラビアっていいんだなと思って、買うときこのグラビアっていうのをチェックしてみてください。はい。そして、型番がね、ちょっと待って、型番どこだ？型番、裏かな？でもね、ちょっと型番がわかんない。型番は、あったあった。これだね。ここに書いてあったわ、上に。RC の、G15MD ってことで、とね、上にここが CD、はい、プレイヤーがあって、で、上にカセットプレイヤーもあります。そしてここに MD プレイヤーがありますということで、はい。で、値段がね、980円で買ってきたんですよ。ジャンク理由はカセット OK、ラジオ OK、MD OK なんだけど、CD が再生しませんっていうね。結構ここら辺のやつってね、CD がだけダメなやつが多いんですよね。ピックアップが弱いらしいんですよ。なんか、わかんないけど、ネット情報だけどね。うん。で、まあ、もう一個ジャンク理由として挙げられるのは、やっぱりこの黄ばみですね。まあ、黄ばみはね、この辺ね、全部黄ばんじゃってるんだよ。白い部分がね。このパーツがやっぱ黄ばみやすいんかな。うん。日当たりの問題かわかんないけど。だから、まあ、CD が直ったら黄ばみもね、もしかしたら表枠とかで簡単だから、まあ、やれたらやってみようかなと思います。できればね、分解せずに表枠する方法なんかわかれば、みんなの役にも立つと思うんだよね。いや、分解するとなるとさ、壊すリスクがあるから、再現性が低くなっちゃうと思うんだよね。うん。でも、買った理由としてはね、まあ、980円で安くてグラビアっていうのと CD しかね、壊れてないから他は使えるっていうのもあるんだけど、まず一つが、このアンテナがね、ちゃんとついてますね。まあ、多少錆びてはいるんだけど、アンテナがついてるっていうのは大きいかなと思います。はい。アンテナだけないとね、他からね、移植しなきゃいけないんでね。プラス、これですね。リモコン付き、まあ、電源ケーブルはいいんだけど、リモコンが付いてるっていうのはかなりポイント高いです。980円なのに、リモコン付きっていうのはポイント高いかなと思います。この辺なんか出力とかできるのかな？入力か出力かわかんないけど、ありますね、なんか。これが電源ケーブルですね。とりあえず今回は動作確認していきたいと思います。はい。まあ、現地でも動作確認はできたんだけど、まあ、店員さんがね、確認してあったんで、まあ、あと、状態もまあ良さそうだったんで買っちゃいました。まあ、とにかくね、これリモコンさえあれば、この機種は結構ね、ジャンクで見かけるんですよ。リモコンさえあれば、もう980円の元は取れるなっていうのは一つあって。まあ、こうね、ケーブルはこういうメガネ型のやつですね。まあ、ありきて、これね、電源ケーブルはなくてもね、どのハードオフでも100円とか50円で買えるからね。確実に。それは間違いない。よいしょ。あ、ここになんかフォンズってあるね。これイヤホンかな？これ。イヤホンが後ろにあるんだ。ちょっと長いの使わなきゃいけないかな。で、AUX インっていうのもあります。はい。じゃあ、とりあえず。まあ、あんまり音はね、流せないんで。まあ、もしかしたら、CD 部分は音消しちゃうかもしれないんだけど、まあ、僕のね、お話で、ね、なんとか聞いてもらえれば嬉しいです。じゃあ、コンセント、オン。あ、よかった。通電さえすればなんとかね、いじりがいがありますね。そう、一回電気消してかっこいいから、光が。ほら。めっちゃかっこよくない？ちょっと電気消してやるわ、これ。はい。じゃあ、まずは、一番壊れにくいと思われるラジオかな。一応、ここね、埼玉だから、あんまりね、電波良くないんだけど、ラジオモード、これかな？思ったんですけども、結果をネット。はい、オッケーオッケー。ラジオオッケーっぽい。はい。あんま流しちゃうとあれだから、一瞬でやめたけど。もうラジオ大丈夫そうですね。完全に。はい。向けパワーオンで、次は、MD。MD がね、ごめん。MD がちょっとね、テープが見つからなかったから、MD はまた別でやるね。ノーディスク。ちゃんと合ってるね。この表示もちゃんと綺麗だね、かなり。てか、この、元々のデザインがすごい。まあ、こういうなんかちょっとね、派手派手なのは嫌だっていう人もいると思うんだ。年取ってる人とかは結構。でも僕とかはかなり好きなデザインかなと思います。まあ全体的にピンクだから、そもそも派手な色なんで、ね。
まあ、派手嫌いって人はいないと思うんだけど、あ、ここに、あの、値札のテープが貼ったまんまだわ。テープがついて、後で剥がそう、ここ。ここにセロテープの跡がある、跡っていうか、セロテープがついてたわ。じゃあ、カセット行きましょう。カセットは以前ね、はい、視聴者さんにいただいた、この、バービーボーイズをちょっと初めて聞いてみようかなと思います。まあ、あんまりね、音はね、流せないんだけどね。あまりっていうか、ほぼ流せないですね。どっちが A 面？ A 面の上、こうか。できればね、あ、B 面流した方がいいか。B 面流した方がラジオだから、ラジオってカラオケだからな。よし。で、テープ。あ、ごめん。カメラ当たっちゃった。よいしょ。今、あえてね、電気は暗くしてます。テープ。再生。あ、いいね。待って。再生。なんか、これ左向きになってんだよな。待って、一回巻き戻した方がいいのかな？あれ、嫌な予感がする。テープ再生しないんじゃない？これ。ん？どういうこと？ちょっと待って、一回これテープ出してみるわ。あれ、何やねんかな、する。絡まってる、臭くないこれ。ほら、明るくなった。嘘、テープ OK って書いてあったのに。劣化か、これは。あれ、テープ OK だからちゃんといいやつで使っちゃったんだけど。あれ、開かなくなったけど、テープが。テープが開かなくなったんだけど。サウン、アルファサウンドとかさ、ライトアップとかはいいんだけど、カラーモードでしょ。これ MD エジェクトだ、間違えた。あ、CD だ、間違えた。テープ。あれ、開かなくなったけど。あ、いた。待って、これで再生してみる、開いた状態で。テープどれ？テープ、これか。開いた状態ではやっぱ再生されないよね。入れ方間違ってないよね。これで開くかどうかな。あ、開くな。いくよ。テープ、これか。再生。あ、いけそう。オッケー。よかった。テープ大丈夫そうですね。ちょっと巻き戻しするね。あ、これ早送りだわ。ん、いいんか。今の巻き戻し、あ、いいんか。巻き戻しだ。オッケー。大丈夫そうだね。巻き戻しね。うん。ごめん。テープ大丈夫そうです。一応。まあ、後でまたね、じっくり聞いてみて、またね、細かいところはね、またお話したいと思います。一応大丈夫そうなんですけど、問題は CD ですね。まあ、MD は大丈夫だと思うんだ。あと、あんま MD って壊れない印象あるけどね。まあ、一応。はい。あ、リモコンも一応あるんだけど、単三電池2本だね。ちょっと今手元に電池ないわ。準備不足だな、今日は。よいしょ。ちょっと待ってね、これは今閉じてます。リモコンの状態はかなり、まあ、いいんじゃないかな。このリモコン僕好きなんですよね。確かね、他のビクターのグラビアも似たようなリモコンだから、ある程度互換性あるんじゃないかなと思うんだけど。じゃあ次 CD 行きます。はい。お母さんと一緒をね、流したいと思います。流せないけどね、基本は。これ、こう開けた状態でもいけんのかな？あ、ギリいけないんだ。じゃあお母さんと一緒。当時の最新ベストですね。これね、CD だけ壊れてるっていうことで。
まあただこの蓋とかは壊れてないですね。ただね、CD 壊れてるって言っても壊れてない場合もあるけどね。そして、CD マーク出ました。あー、ディスク認識してないね。ノーディスク。もう一回、CD 先生。うん、認識してない、そもそも。CD 来てんのに認識してない。電気つけるか。もういいっしょ、照明は。だいたい分かったっしょ。ピックアップレンズの汚れは、あ、汚れがありそうだな、ちょっと。ちょっと汚れがありそうな気はする。うん。もしかしたら、無水エタノールと、なんだっけ、綿棒で治るかもしれないけど、それが一番楽なんだよな。ホコリが積もってるっぽいやつはね、楽なんだよね。ノーディスク。やっぱ認識してないっていうか、なんていうか。一回パワーオフにして。いいね、この See you って出るのが好きですね、僕はかなり。Hello って出る。このね、ここが意外と抑えられてないっていう場合もあるんだけど、もうないか。カセットとかたまにあるんだよね、そういうことは。よし。あ、クリーナーは使わなくてもピックアップレンズね、すぐ届くとこにあるんで。OK。CD だけ、認識しなかったですね。まあ、MD はちょっと今確認、テープが見当たらなくてさ、確認できてないんだけど、とりあえず、はい、一つ分かったのは CD だけ認識もしないっていう、音飛びとかじゃなくて認識すらしないっていう感じですかね。で、テープは最初危なかったけど、なんかあれって思ったけど大丈夫だった。結果的に再生はしました。で、ラジオもできたでしょ。で、まあ MD はさせてないぐらいで、あとは MD はまあやってないけどね、まあ、あと一応ね、こう機能的な問題をちょっと説明していこう。機能っていうか何のボタンがあるか。ここにボリュームでしょ。これアルファサウンドっていうのが多分いいやつなんだろうね。ライトアップ。ライトアップはこれで消せるんでしょ、多分。あ、もうライトアップしてんの？わかんない、これは。カラーモード。あ、これでモードが変わる。アクアでしょ。青を中心とした。ほんで、トロピカル。で、カンドゥル。で、スパーク。マリーン。フロー。ライトブルー。めっちゃ種類あんな、ブルー。パープル、ピンク。ピンクいいね。ピンクにしとこう。で、まあ、ここら辺に、まあ、AUX と FMM、ラジオでしょ、これ。テープ、CD、MD。で、MD のエジェクトはボタンがあります。他は、ここの、ここ押せば OK ですね。一応、ここに型番もあって、こう MD、MDLP なんか書いてありますね。CD、MD、ポータブルシステムということでね。で、テープの録音ができて、MD の録音もできる。そうなんだ。じゃあ、ラジオとか録音できんじゃない？テープとか MD に。オールナイトニッポン、あ、今、オールナイトニッポンあんま聞いてないな。あ、爆笑問題のジャンクでも録音しようかな。伊集院光でもいいけど。で、モード切り替えがあって、パワーボタン。かなりいいな。MD と CD、特に MD に録音できるっていうのはかなり嬉しいかもしれない。これはいいね。これはいいかもしれないです。はい。デザインもいいですね。まあ、黄ばみはね、CD が直り次第かな。あとはちょっと使ってみての感じで黄ばみはやります。まあね、ちょっと、ね、分解せずに黄ばみを取る方法もなんか、漂白なんだけど、あるっぽいんだよね。分解してもいいんだけどさ、分解して漂白すれば簡単じゃん？つけてさ、日光に当てればいいんだろうけど、分解せずに、ちょっと厳しいかな。分解はする必要があるかもしれない。でも、難しくはないんだけど、そんなに。ただ、あんまりみんなやりたくないでしょ。できれば分解。そう思ったんで、まあ、ちょっと研究してみますわ。あと、そうだ、ちょっと今日炭酸レンジ用意してないんだけど、リモコンもね、後で、こう、チェックしておきたいと思います。で、また次のね、修理編っていうか、まあ、次の修理編はピックアップレンズをちょっと磨くかなって感じで。で、まあ、MD があったら MD で、あとは、この、全然用意してこれやりますね。はい。それで、まあ、とりあえず、ラジオ使えて、カセット、これね、
テープと MD は使えるってことは、ラジオをテープと MD に録音するのはできるんじゃないかな。で、CD とか MD とこうなんか録音しちゃうのはできるのかな。とにかくね、リモコンがあるからどんな操作もできますし、説明書に関してはネットの中に多分あると思うんだよね。いろいろこうありますね。低音、高音とかもあったり、リマ、カラーモード。で、録音とかはね、リモコンがないとやりづらかったりするんだけど、リモコンがある。グループタイトル編集とか MD とか再生モード、タイマー、録音時間、アルファサウンド。アルファサウンド気になるな。まぁ、あ、ちょっとね、音に関してはあんまり流せないんで、まぁ、あ、フリーの CD とか作れればいいんだけど、ちょっとまだ作ってないんで、多分作れなきゃないんだけど、アルファサウンドは実際自分で、カメラ越しじゃなくて、ちゃんと聞いてから、ちょっと感想を言いたいかなと思います。はい、ということで、まぁ、使えるかなっていう感じで、あとは、動画のネタ的に修理のね、部分も、箇所もあるんで、ちょっと面白かった買い物かなと思います。またこれに関しては動画作っていくので、よかったらね、チャンネル登録よろしくお願いします。ね、コメントでアドバイスなんかもお待ちしておりますし、あと説明欄に、ね、Amazon リンクとかいろいろ貼ってるんで、ご覧ください。ではまたこの動画もね、作っていきます。じゃあまた、バイバーイ。